ちょっと早いから怖いや多分まだあれしてるん違うローロープなんかしてないプ入り口ロープしたんやもう24時間あそうここセルフで24時間ただ整備が9時から5時までしかやってないほんならいいね中入れるもんねだから乗っててくれてこれまたすらねうちに言うてくれちょっと早く予約したんでなんとかしてくれるそれももう時間通り入ってくれた方がいいやろ優秀やな10分前ここ入ってガソリン入ってもうこっち一番走るそうそうこうなんだでもすごい音鳴ってますね。そうなんですよ。これなんかつきます？ついてない？でもこれここの方がいいどっちの方がいいいやいいよこっちあるこれや鬼になったこれで全然いくわけよで普通のやつやったらこれねこれ今高いやつで安いけどいいよまだ無駄なのか分からへんもんね修理出すのがあるかもしれんからそう一応様子見とかんとどういや全然普通ですよみんなほとんどそれでやってらんますから車必要ないもんない変なこれでやつを取れたからまだ回ってないってことだ回り車でやっぱりすみません、これさっき入って、昨日入れてて4リッターなんですけど、実際見たら3.5リッター。あ、そうはいはい980リッター、ちょうど3.5リッターを、今エレメントがこれで4リッターで3.5リッター3.5リッターこれだけで5980円で54円で10円だった確認だけ一緒に。点線のところで回してますので。エレメント変えてますんでね。すみませんはい。はい。すいません、お待たせしました。坂道上がるときにちょっと音なんね